ハンモックを設営してみたいと思います。あとね、スリーブ、これはなんか必需品みたいなんで、これも取り付けてみます。今日はより簡単にハンモックのためのタープを設営するため、ロープワークのほぼほぼいらない、仕掛けを考えてきました。これはタープをかける張り綱なんですけれども、難しいロープワークは一切必要なく、一度この仕掛けを作ってしまえばまたいつでも取り出して使えるというものです。長さの調整も簡単にできますし、ひいきな方でもすごくしっかり貼れますんで、興味のある方は参考にしてみてください。それでは詳しく解説していきます。